コインズのこれ、まさかの2つで330円だと本当にいいんですか？今までラップで冷凍してきたんですけど、量はバラバラ、解凍ムラあるし、べちゃべちゃなっちゃってたりする。でも、スリコのご飯保存容器なら、だいたい 150g でベストな量じゃね？しかもぺったんこで薄いから、冷凍庫で邪魔しない。縦でも収納できちゃう。解凍したら、まるで炊きたてご飯やないかい。余分な水分がスルッと落ちて、ムラなくべちゃっとしない。さらにこのまま食べれるし、納豆もスーンでいけちゃう。これで2個で330円。食欲の秋に絶対買って